そう、どうする？昨日のブリッジの話する？今やめた方がいいんじゃない？それ日。ではも、お風呂上がり全裸って話はしてる。いや、どうなの？お前 違う、仮にその何？人間として疑われるようだって。でも僕初めてああいうことしたんですよね。いや、ドクターストップかけるドわ。クターストップ、じゃあこのお話前のためにお蔵入りでね。お蔵入りで、いやでも8割出たけどお蔵入りにしましょう、これは。お前のイメージを気遣うわ。いや、そう、どこ昨降り日る？ね、お風呂上がりにクズハに電話かけたんですよね。すごい清々しい気分になって、お風呂上がりに、昨日2時ぐらいにお風呂入ったから、こう、俺なんだろう、扇風機の前でこうお風呂上がった後にね、ああ涼しいなーみたいな、まあそう、わかるよ、まだ。ここまでは。ここまではわかる。涼しかよーみたいな感じになってて クズハに電話かけたら、一回かけて出なかったんですよね、 LINE かけても。うるさとか思う。そう俺がで、ちょうどその時、その寝る準備に入ってたから。電話かけはて、そう、電話かけて、何？みたいな、なんかね、ちょっと寝ぼけた声で、何？みたいなことを言われたんですよ。そうだあ、ね。今、何なんだと思っブリッて。ジしてなんか用て、があるのすかな。ごい、すがすがしい気分だから、この感想を伝えたかったっていう話をして、通話切りました。言葉悪いけど頭おかしいよ。そう、俺ね、ゲーム入ってなかったね。俺の気持ちたるや。想像できるか？就寝前のね、うとうとしてるタイミングで、なんか通話かかってきて。今全裸ブリッジしてんだよね。すがすがしいわ。そう、なんかブリッ初めジてなだんよ、俺こうていうのとか久言っして。ぶりにしたなと思って、黙っとけよとか思って。うるせえな、こいつって思った。むしろこのためにした行為まである。ここののため、時どをのた配めに？信のネタにするために、なんなら。そう、電話、あ、間違えた、電話かけたまである。身を切るそうね、そうだいそう、ぶ。いや、もうだってやっぱね人生で一度もしたことないよ、全裸ブリッジなんて。いや、僕も初めてし考た、人え生つかない。おかしいと思う。で。でも全裸って言ってもパンツは履いてるよ。全裸じゃないよ、それ。パンイチってじゃ言うらあ、しい。そっちか、パンちょっと待って。パンイチブリッジ。